大阪のリーガロイヤルホテルリーチバーの影山清文と申します。今日ご紹介するカクテルは、ホットカクテルでルジェのカシスのシロップを使ったカクテルをご紹介いたします。寒い日が続きますが、お家で簡単にできる体が温まるカクテルです。まず器を湯煎して温めます。で次にカシスを注ぎますけれども、だいたい指1本分ぐらい、ですけれども、ちょっと薄いな、ちょっと物足りないなっていう方いらっしゃいましたら、お好みで調整してください。あとはお湯で割ります。非常に簡単なカクテルでお家で簡単にできます。最後は軽く混ぜるのですが、あとはご家庭にあるレモンだとかオレンジだとか何か柑橘をこう中に入れて風味を調整してもよろしいかと思いますけれども、最近なんかだと冬はみかんがありますので、みかんなんかでもいいと思います。味わいとしては紅茶を飲んでるような感覚で非常に温まりますので、どうぞご家庭でお試しください。